三藤千代子さん、当時21歳。三藤さんは爆心地から 0.3 キロにあった芸備銀行、現在の広島銀行本店の内部で被爆しました。コンクリートの下敷きになり失神しましたが、奇跡的に助かり、西連平上の芋畑に避難しました。三藤さんは昭和22年に結婚し、2人の子供を設けました。もう夢中で表に出たら電車通りがね、兵隊さんが馬を連れて行ってたんでしょうね、行進を。馬と兵隊さんがずらーっと真っ黒焦げで横たわってるんですよ。真っ黒ですよ、みんな。それを見ながら私は逃げなきゃ思うので、一心でここの連平の芋畑まで逃げてきて、その芋畑の畝の間に伏ってたんですよね。この辺りがそうなんですか。この辺だろう思うんですけどね、はっきりわからないですけどね。その東連平上行きなさいっていう指示があった。西連平。西連平、はい、行きなさいっていう指示はないんです。もうああいう時は全然指示も何にもないんですよ。みんな自分の判断で動いたんだろう思いますね。でも両ヘリにも男の人やらね、いろんな人がいて、もううなったり叫んだりね、もうそしてそのうちに四方が火の海になったんです。もうそれは阿鼻叫喚の火炎時刻言うんですかね。本当に仏教に時刻絵図言うんがありますでしょう。あれと同じです。三藤さんは爆心地から近かったけども、本当に傷としては軽かったんですか。だからその時はもう夢中だったんですけどね、後で全然動けなくなりましたからね、立つこともできなかったんです。家帰って打撲ですね、頭を打って、そしてまた倒れて、上からドスンとその背中に物が落ちかかって、コンクリートの塊が落ちたんですね。だからこの右半身がひどかったですね。全然歩けなかったです。家帰るまではなんとか歩いて帰ったんですけどね。そのうちにもう四方が火の海でしょ。暑くなりましてね、火はカンカン照りますし、もうほんともう喉が渇いて、もうそれは口では言わらせんのですよ。もう口の中の唾もないんですね。カラカラ、腹の底までカラカラに渇いて、もうそしたらもうこれで死ぬんじゃないかしら思って、いろんなことを思いよったら、その頃に尾崎史郎さんの書かれた「日蓮」いう本を読んでたんですよ、暇にね。だからそれに南無妙法蓮華経いうお題目を唱えればどんな願い事も叶う言って書いてあったのを思い出しましてね、一生懸命お題目を唱えたわけです。南無妙法蓮華経って、もう声は出さんにしても声は出ないんですよ。もうカラカラですからね。一生懸命心で唱えてたら、どのぐらい時間かかったかそれは覚えんのですけども、とにかく雨が降ってきたんですよね。そしてみんなが、周囲の人もみんな喜びましてね、こんな手を受けてからこうして飲んだんです。手を受けるんでは間に合わんから、今度は服がびしょびしょに濡れましたからね、その服を吸うんですよね。そして随分飲んだでしょうよ。喉の渇きが治ったわけですよ。そのうちにあれですね、火の手もだいぶ落ちました、雨のおかげでね。それで私がこれは火の手が落ちてね、家帰らねや家の人が心配するだろう思って、どうでも家帰ってみようか思って、でも銀行行ってみようか思ったけど、銀行はまだ窓から火が噴き出してるんですよね。これは銀行行ってもダメだ思って、家帰るようにもう京口門の方へね、こう出かけたわけですよね。常盤橋に出て川べりに出たわけですよね、河原にね。そしたらまた河原がすごい人です。もういっぱい人がおってんです。うじょうじょ避難しとってんですね。そして川にもなんか人が入ってましたよ、水の中にね。そして私が歩いてるとね、
こう足をつかむんですね。助けてくれって、水ちょうだいとか言って。でも私ももう必死なんですよね、帰ろう思うのに。そしてもうその時にまだフラフラっとしてね、しゃがみたかったんです。こう腰を下ろしたかったんですよね。そして川の水でもいいから飲みたかったわけです。喉がまた渇きましてね。だけど私がそこで思ったんですよね。いや、ここでしゃがんだらもう二度と立てないだろう思ったんです。ほんで、ああ屋根が見えたった思ってね、嬉しくて、もうそれこそ走るように、自分では走るようなつもりで帰ったわけですよ。そして家に一歩入ったら倒れたんですね。もう意識がなくなったんです。いろんな病気もしたんですけどね、やはりあれですね、私が思うのに精神的なもんが一番じゃないか思いますよ。あの火の中をくぐり抜けてね、生き残ったんだから、あれができたんだから、これに負けることはない思って過ごしてきましたね。このぐらいでは負けないぞ、あの時にあれを超えてきたんだからいう気がありますね。どんな苦しい時でもあれ以上のことはないんです。